では、意味の解析について猪子が発表します。今回参考にした書籍が、こちらの本です。で、今日の発表内容です。はじめに、構文だけでなく意味を解析する必要性について説明します。で、次にその意味を解析する上で必要と なるその述語項構造について説明します。そして、そこでまた出てくる核というものと核フレームについて説明して、最後にその核フレームの自動構築について説明します。まずはじめに、なぜ構文解析だけでなく意味の解析というのをする必要があるかについて説明します。構文解析というのは文の構造を明らかにする処理で、その処理を行えば、文の持つ意味っていうのは分かりそうに思えるんですけれども、実際、文の意味っていうのはその 5W1H のそのいつ誰がどこでどうやって何をしたっていう、そういう形で表現できるはずのもので、構文解析だけだとそこまではちょっと表すことができません。なので、その構文解析の後にまたさらに処理というのを後で行う必要があります。で、次にその構造というものと意味っていうのがどう違ってくるかに説明します。と、ABC のここに3つの文があるんですけれども、その3つとも意味自体は大体似たような意味をしているんですけれども、その文の構造自体がちょっと全然違う形になっています。で、この文を見ても分かるみたいように、その文の主語っていうのがどれかっていうのが分かって、じゃあその文の目的語がどれかっていうのがもし分かったとしても、その実際3つとも文の構造が違うのに意味が同じということで、その文の持つ意味っていうのが構造だけだと明らかにはならないっていうことが分かります。これ日本語の例だと、こういう文があります。これもその3つとも意味は似たような意味があるんですけれども、その主語っていうのは全然違うということで、ただ日本語の場合は英語に比べてこういう例は少ないんですけれども、この例は比較的少ないんですけれども、日本語においては特にその左辺同士のような漢語同士の場合にこういうことが生じます。で、次に述語項構造について説明します。意味の解析ではこの述語項構造というものを使用します。述語項構造というのはその文に出てくる述語をその意味の中心にして、その述語を補うように項が存在するという考え方で文の意味を捉える構造です。で、次にその核というものを説明します。で、核は先ほど説明したその述語項構造に出てくる項が持つ役割のことを言います。核にはさまざまな種類があるんですけれども、その中でその単語の単語その表面部分、表層部分だけを見て決まるものが表層核というふうに言って、そうでなく実際にそのより深く、意味を実際に見て決まるものが深層核と言います。で、その表層核についてなんですけれども、実際3つだけじゃないんですけども、主にこの3つを挙げています。主核っていうのはその項が主語の役割をしている場合はその主核と言って、対核っていうのはその述語の直接的にの対象を表す項のことで、余核っていうのは述語の直接的でない対象を表す間接目的語の役割を持つ項のことを言います。で、特に日本語の表層核について説明します。日本語の場合は文の語順っていうのが特に決まっておらず、その自由になっているので、語順から核を区別することっていうのはできません。そのため、その日本語には核助詞っていうものがあって、その核助詞が何であるかによって核を推定っていうのをしています。で、核助詞には、がやがとか、おとかにがあるんですけれども、そのがとかおとかにがそのまま、が核、を核、に核というふうに対応しています。で、次に、深層核というものについて説明します。ここに挙げている、通りなんですけれども、この項の意味っていうのは実際どんな意味を持っているかっていうのを考えて分け合える核です。で、先ほどの表層核だとその文の
まあ、上辺だけの意味を見て区別するんですけれども、こちらは実際にその項が動作主とか道具であるとか、まあ、目標であるとかっていったふうに実際の意味っていうのを考慮して、まあ、決定される格です。で実際に先ほどの英文、まあ、こちらの3つの文、まあ、どれも同じような意味なんですけれども、これを実際にその項がどの真相角に属するかっていうのを実際に考えてみると、まあ、この下に示すように、まあ、ジョンが、まあまあ、動作を行う主であるっていうので、でウィンドウがそのブロックされる対象で、ハンマーがそれに持ち上げる道具なんで、まあ、道具角っていうふうに、まあ、このように真相角で分けることができます。でこのようなその動詞とその角のこの一つパターンっていうのを、まあ、角フレームというふうに呼びます。でこれでまたその日本語においての角解析、角の解析について説明します。まあ、まずこの上にあるこのオーブンでハムも乗せたパンを焼いたっていう文があるとあったとしたときに、この乗せるっていう動詞の、まあ、まず項がそれぞれどの角かっていうのを考えます。でハムっていうところは、まあ、ハムを乗せるっていう、まあ、この日本語文の意味を考えると、まあ、ハムを乗せているので、まあ、ハムっていうのは、まあ、を角になってて、で、まあ、パンっていうのはどう扱いになっているかっていうと、まあ、乗せるほどの実語と考えたときは、まあ、パンに乗せているので、まあ、パンは二角になっているんですけども、ここで、まあ、注意しないといけないのが、その実際にそのハムの後ろにあるそのもっていうのは、まあ、角助詞じゃないんですよね。でも、まあ、角が存在するっていうので、必ずしもその角助詞っていうのは示されるとは限らないっていうのが一つと、次はそのパンっていうものの後ろに、まあ、をっていう角助詞がついてるんですけども、これはそのなんていうんですかね、このをっていうのはパンだけに、まあ、かかっているわけじゃなくて、その手前にあるオーブンでハムも乗せた、あ、すいません、あのハムも乗せたパンっていう一つのその塊、その連帯就職説をに対する、まあ、をなんで、そのパンの、まあ、角助詞じゃないっていうので、このを見ただけでそのパンの角が何であるかっていうのが、まあ、必ずしも分かるわけではないというような問題があります。で、まあ、このような問題を、まあ、どのように解決するかっていうものなんですけども、角フレーム述語とその角の組み合わせっていうのをあらかじめ、まあ、いろいろ知っておいて、それを用いて、まあ、どの角かっていうのを、まあ、判別するっていう方法があります。で、まあ、その方法としてそのコーパスを用いて、その述語と角と項の組み合わせっていうのを、まあ、自動で構築していくっていう方法があります。ただ、まあ、その述語と角と項があらかじめ分かっているような、まあ、注釈不要コーパスっていうのを用いてやろうとすると、その文がこういうコーパスだと文が少なくて、まあ、数万文規模っていうのがありまして、その数万文規模だと、高精度な解析がちょっと行うことが、まあ、できないっていうふうにみたいです。でそのため、その数万文ではなくて、その注釈不要コーパスっていう状況を除けば、まあ、普通の生コーパスっていうのは大量にあるんで、そういうコーパスから、まあ、自動で構築っていうのを行っていく必要があります。その生コーパスを利用して、その構文解析を、そのコーパスに構文解析を行って、その結果からその述語と項の構造っていうのを抽出します。この時に、まあ、重要なのが、まあ、構文的な曖昧性のないものだけを抽出するっていうことと、あと述語の、まあ、直前の項も、まあ、用いるっていう、まあ、この2つがちょっと注意するところで、まず、あ、初めのその構文的曖昧性のないものだけ抽出っていうのはどういうことなのかっていうのを説明します。まあ、これも先ほどと同じ文を使って説明するんですけども、もしこの文がそのコーパスに存在した場合に、このオーブンでっていう、まあ、オーブンっていうのがあるんですけども、この構文解析だけを行った場合は、そのオーブンでっていうのはどこにかかっているのかが分からなくて、例えばオーブンで焼いたのか、オーブンでその乗せたのかっていう、まあ、どちらも構文解析だとだけだと、まあ、どっちか分かんないんで、こういうのはなんて、その
各フレーム の, その構築にちょっと使うことができない、まあ、どちらか分かんないんで使うことができないんで、まあ、こういうことが起きる場合は、まあ、そういうのは無視して、まあ、行うっていう作業が必要になります。で次にこの2つ目 の, その述語の直前の項を用いるっていうのはどういうことかっていうのを説明します。まあ、こちらは、まあ、3つの文章が例に考えています。この3つの文章の述語は、まあ、どれも焼いたなんですけれども、その焼いたっていう同じ動詞だとしても、その焼いたは持つ意味っていうのが異なってきて、まあ、パンを焼いたっていうのと、まあ、手を焼いたと、あとデータを焼いたっていうのは、まあ、意味がどれも焼くの意味が違うっていうのは、まあ、分かると思うんですけれども、その違う意味を、まあ、そのまとめにしてしまうと、まあ、その各フレームっていうのがちょっとおかしくなってしまうので、その焼くっていうのあの述語だけでなくて、その一つ前のパンを、まあ、焼くとか、まあ、手を焼くっていったものを、まあ、一塊で考えて、まあ、その一塊でのにかかる項っていうのを、まあ、を使って、まあ、自動構築っていうのを行います。これはなんで、まあ、そういうことを直前なのかっていうと、その動詞とかの述語の直前の項っていうのが、その述語の意味を、まあ、決定する、まあ、大きく決定する要因になっているっていうふうになっている場合が多いからですね。なんで、まあ、直前の項を、まあ、セットにするっていうふうに考えます。で実際にその各フレーム、まあ、自動構築っていうのが、まあ、行われているんですけども、その実際に行われた例の一つとして、まあ、京都大学各フレームっていうのがあります。まあ、このこれはそのコーパスとしてその150億 の, その日本語文を使用していて、まあ、そこから12万語の、まあ、述語 の, その各フレームっていうのが自動構築っていうのを行われています。これはどうやらその処理時間としては、その1000 CPU のクラスター計算機で、まあ、約1週間ぐらいでできるものみたいです。まあ、下がその参考のサイトですね。で以上で発表を終わります。